存知でしょうか。こちらですね、こちらですね、全国で行われているキャンペーンなんですが、はい、森林をね、緑を増やす活動もそうですし、あとはその森林を増やす活動をする子どもたちの活動を支援したりする、こちら資金になるという募金ですね。ですが、確かにね、ちょっと森林と聞くとこの時期辛いかもしれないかもしれませんね。花粉症なの？それともそれが小よりみたいになってるの？ああ、来ましたね。しといてくださいよ。はい、結構大事なお話するのでね、じゃあもう一回言ってみましょうかね。緑の動き、こちら森林を増やす活動、そして森林を増やすね、資金となります。で、こちらのね、活動を茨城県でも盛んに行っているわけなんですが、今回ですね、こちらの募金の方を皆さんにもね、ぜひお願いしたくて、こうやってちょっと PR をさせていただいています。で、本日ですね、くまモン店長の PR が終わった後にですね、こちらの緑の募金キャンペーンの募金の方もつながせていただきまして、本日1口1000円以上の募金をしていただいた方、オリジナルのキーホルダーのプレゼントをご用意しています。こちらですね、熊本の桜の木を、はい、使ったですね、熊本の形の可愛いキーホルダーなんですが、本日募金にご協力いただいた方にはですね、こちらのキーホルダーをプレゼントご用意しています。